でそれがフラクタルですけども、これはもうちょっとあの、ご存知かどうかちょっと分かりませんけども、あのエリオット・ハードの理論で、あの、まあ、フラクタルという言葉は、まあ、出てくるかと思いますけど、まあ、ここではですね、非常に簡単なあの話だけしておきますけども、まあ、簡単に言っちゃうとですね、あの、まあ、いろんな形状、あの、あるいは、まあ、波動でもそうですけども、それをですね、スケールを変えて、つまり大きさを変えてもですね、同じように言える、そういうのが、まあ、フラクタルって。で、これは、たまたま12月11日、昨年ですけど、12月11日の、まあ、こういうふうな、N 型のですね、波形の中に同じような小さな N 型がいくつも入っているというふうなですね、まあ、こういうのがですね、フラクタルのもので、つまり大きな、あの、大きなこの形状をですね、少し小さくした形がですね、中に含まれてくるというのがですね、まあ、フラクタルというような概念 でこれはもともとはあのマンデルブローという人が言ってたわけですけども、まあ、あのそのまあところはちょっと省略しますけども、まあ、こういうフラクタル形状がよく見られると。でフラクタルというのはその形状としてですね、あるいはあの図形としてですね、見るばかりじゃなくて、もう少しですね、科学的な工学的なですね、あの捉え方してて、それがフラクタル次元というのがあります。でこれがどういうものかというのはちょっとここでも話をまあ避けておきますけども、フラクタル次元をですね、実はそのこういうふうなデータを使ってですね、あの計算するとですね 1.4 前後になるのが多く出てきます。でこれどういうことかと言いますと、あなおですね、これあの4年生 女子学生にですね、あの、まあ、フラクタル次元を計算しなさいよって言ったらですね、まあ、あの扱っているデータは、これ実際にあの扱っているデータはですね、JNX ですね、あの、ソフトバンク系のですね、トヨタのですね、2011年 計算したんですけども、で計算してこいって言うとですね、1年間全部計算してですね、全部で200何日ありますけども、1日分のデータでフラクタル次元、それから2日目で211年全部全部計算して、でそれのですね、平均とると大体 1.4 ぐらいになっているのが分かっています。でそうするとですね、これ意味はですね、何かと言いますと、ある図形の中に、ある波形の中に、大体それをですね、3分の1に小さくしたら5個ぐらい入ってくるという意味なんです、これ次元自体は。つまり何かというと、こういうふうな波形があったら、これを3分の1に縮めた小さなものが5つ入ってくるということを意味しています。でちょうどですね、それはまあエリオット・ハードが言ってる、まあ、こういうふうなものとですね、合致するということではですね、まあ、確かにですね、まああの経験則自体がですね、まあ、こういうあの、フラクタルというふうなですね、まあ、ものの考え方とですね、まあ、一致するという意味ではですね、やっぱり数学的なですね、理論付けというのは、まあ、あのこれからどんどん必要になってくるんじゃないかというのは私は思っております。でこうフラクタルがですね、あのこういうふうな、まあ、ことだするとですね、要するに何かというと、同じようなスケールは違っても同じような波形があちこちに見られるということではですね、何らかの波形でですね、まあ、投資を考えたときにですね、それがですね、まあ、実際に意味を持つかどうか、まあ、話は別ですけど、機会がですね、どんどん増えるだろうというふうに思います。でこれはですね、あのそういうふうなあのスケールを変えて、つまりものの、 あの時間的なスケールを変えて見たときに、それがですね、基本的に同じような傾向を示すということを示した図になります。でこれはですね、先ほど言ったリターンのですね、リターンの標準偏差、がですね、あの日足で計算した前、月速というのは収束とかですね、こういうので計算したものがですね、全てですね、ある規則に従って変化しているということを表した図になります。でこれはですね、横軸がですね、あの J で、まあ、日付、まあ、1日を1というふうに基準にとった日付です。だから5分足だったら非常に 0.01 差が値になる。それから縦軸はリターンの標準偏差で、まあ、要するに株価がどういうふうに変動しているかというその大きさを表したのがこのシグマ J ということになります。でそうするとですね、まあ、計算するとこういうふうにですね、これ量対数グラフなんですが、きれいな直線の上に乗るということが分かります。でこれはですね、別にあの、ここで新しく言ったわけじゃなくて、これまでもまあ知られているような、まああの性質なんですけども、要は何かというと、例えば日足で物事を見てたら、もっと短い時間とっても長い時間とってみても、スケールを変えるだけで同じような挙動が見られるというふうな意味合いを示した。でそれは先ほど言ったフラクタルというのをですね、あの定量的にですね、標準偏差という形で表したのがここになるということ。でそれからランダムウォークですけども、まあ、あの
これがですね、要するにテクニカル分析において一番重要な革新って概念であって、ランダムウォークっていうのは、まあ、言葉は聞いたことがあるかと思いますけども、要は簡単に言っちゃうと株価はランダムウォークに従うということで、リターンが無相関な状況である。つまり、要はリターンが上昇するか下降するかは事前には分からないということになります。でそうなればですね、正確にそうなればですね、要は先なんか読むことができない。だからランダムウォークだということになれば、どんな方法を使ったって何もできないということになるわけですね。でその辺を少し調べてみましょうというわけです。でこれは右の方はですね、それをですね、もう少し詳しく調べるために分布を取ったものです。でこれは横軸がX というリターンの値だから、まあゼロを中心にした、対称な分布になっているというのが分かります。でこれ実際に計算するとですね、まあ、このぐらいの正位の場合、負の場合、やっぱりゼロの場合除いてありますけど、正位の場合 0.51、 つまり正位の場合になるのが全体の 51%、 それから負になるのが全体の 48%。 でこれはまあ時期によって違うでしょうけど、ほぼですね、1対1、つまり正になる場合も負になる場合も同程度の頻度で出てくるということになるわけです。でこれ経済物理とか、まあ、よく出てくるんですけども、これ見たら分かりますけど、非常に細長いような分布になっていると。でこれはいわゆるその正規分布というふうな分布にはなっていないということが日経平均に限らずですね、分かります。で通常はですね、安定分布というふうなもので禁似できるという、まあ、この辺についてもちょっと省きますけど、要はこう細長いような分布になっているということ、正規分布の場合おそらくこういうふうに釣り鐘型でこういうふうな感じになってますけども、まあ、こういうふうなのがですね、まあ、金融データの一種の特徴であるということになります。でこの図はですね、日経平均はランダムウォークであるというふうに言われてて、まあ、果たしてそうかということの一つのですね、帽子みたいなもんですけども、これ4つ図を書きました。でおそらく皆さんだったらこういうものを見せたら、これ日経平均に近いけど違うなっていうのすぐ分かるかと思いますけど、私なんか見ると、ね、これだけパッと見せられた日経平均だっていうふうに思ってしまうというようなことになる。でこれこれがまあ、日経平均の終値の、ずっとこう時系列を示してますけども、でこの他の3つはですね、それではなくて、1つはこれはランダムウォークで、発生させた、データで、しかもランダムウォークのリターンは正規分布で発生させたということで、現実は違う。でこっちはですね、その自己 AR で自己回帰モデルで、まあ、これは実際にあるランダムウォークと非常に近いんですけど、それから、まあ、一般にですね、経済データではガーチモデルというのが、まあ、よく合うというふうに言われてますけども、それを示したものです。でそれからもう一つ、これはですね、金融商品のリスクを評価したものです。でこれも、まあ、かつてその学生にですね、いろいろ計算させたんですけども、これちょっと、まあ、細かな話はもうあれですけども、これその仕組み債とか言うんですが、そういうふうなのがリスクの計算した結果なんですけども、これは早期償還とノックインとかなんかこうあるんですけども、でこれはですね、モンテカルロシミュレーションでやるわけですなんですけど、このヒストリカルデータが要は何かというと、過去のデータを使って過去の変動が今現在あるとするならば、どれだけの、満期とか償還されるかということです。でこれは単位としては横軸10だけですね、購入すればですね、要はどれだけ償還されるかということを出したグラフになります。で下の方はですね、同じようにですね、ヒストリカルデータではなくって、先ほどのようなですね、全く相関のない無相関のデータからもしリスクを計算したらどうなるかというグラフがここになります。でこれは、正規分布で発生させて現実は違うんですけども、これは上下見るとですね、まあ、多少は違うことは違うんですが、非常によく似てると。でこういうことを見るとですね、やっぱり日経平均というのはランダムウォークになっているんじゃないかというようなことがですね、まあ、想像されるわけでですね、まあ、そうなるとですね、まあ、テクニカル分析が一体何をしているかということになるわけです。でなおですね、これ、
まあ、これあの金融商品はある実際の金融商品のあこれパンフレットだけ見て計算したもので、まあ、近似的な計算になりますけども、なぜかこういうふうなのはですね、あんまり表に出てこないですね、こういうふうなこと。で、まあ、ある意味では膨張になりますけども、先ほどのこういうものとこういうものになってくるとですね、やっぱり日経平均でどういうふうなですね、相関を持ってるかということになるわけですけども、これをですね、リターンで見るとですね、全然違うっていうのが生まれる。で、これは上の方は実際の日経平均のリターン取った、ずっと、まあ、これ年代書いてありますから、まあ、この大きく載ったのは何かっていうのは、まあ、みんなご存知かと思いますけども、それに対してですね、ランダムウォークはこれ人工的に発生させてますから、でしかも正規分布で発生させたっていうのは、先ほどの、こういう例でもあるし、あるいはこういう例でもそうなんですけども、株価のようなものを見るとですね、よく似てるんですけども、リターンで見ると全く違ってくるっていうのがあります。で、これはあくまで人工的なものですから、だけども、こういうですね、リターンで見ると実際の株価の差分として表しているのがリターンですから、ちょっともう一度最初の、戻りますけども、リターンとは何かと言いますと、株価の差のようなものですね、まあ、ノーマライズ、正価してますけど、差のようなもの、どれだけ変化したかと。で、そういうことになりますから、その差を取ることによって、まあ、いわばその、違いがですね、強調される、増幅されるというような形になります。で、そういうことで、その株価時間を調べるためには、この、どういうふうにですね、変動しているかというのはですね、時間的なですね、兼ね合いというか、相関が、まあ、重要になってくるだろうということに。で、ここまでがですね、まあ、日経平均というのは、実はそのランダムウォークに近い、つまり相関がないようなものに近いんだけど、実はそうでもないだろうというふうなところの、まあ、イントロダクション的なところになります。